どうも、R です。今回は MBTI の考え方も交えながら、形にしないと存在しないというテーマでお話ししようと思います。僕は最近自分の中にあるものを表現して存在を与えることの大切さを痛感しています。僕の大好きな MBTI で言えば、内界にあるものを外界に表現するというイメージです。以前、英単語の it と that の違いについて感じたことをお話ししたことがあって、自分が伝えたい相手に対して外側に言葉として表現して共有できている that で表せることと、まだ共有していない it で表すこと、この違いを意識していないと、自分の伝えたい相手に自分の内側にしかない it を探させることになってしまって、誤解につながりやすくなると感じたというお話です。これを感じた時から、自分の中にある it に外に表現することで形を与えることの大切さをすごく意識するようになったんですよ。そしてその表現される形は人によって違うということにも改めて気がつきました。これには MBTI のタイプの違いによる考えを巡らせる流れの違いという考え方も強く関わっています。昔僕は家族に本当に頻繁にまた難しい顔して何考えてんのと言われていました。今でもたまにその難解な問題に向き合っているような顔をしていることがあるらしいんですけどね。そんな顔をしているとき、大抵何を考えているのかというと、どうやって説明すればいいんだろうとか、どういう言葉で表現するべきなんだろうのような表現の方法、つまり形をいろいろと練っているんだなと最近気がつきました。形というのは言葉で表現することに限らず、行動で示すことだったりもして、とにかくどんな方法であっても外界と呼ばれるこの現実世界に向けて表現をしないと、周囲の人たちはそれが存在していることにすら気がつきようがないんですよね。これは別に愛情などの感情に限ったことではなく、自分の中にある考えや時には悩みのようなことでも、とにかくどんな種類であろうとも自分の中にあるものには外界への表現という形を与えないと存在させられない。存在しないと自分が相手に何かを与えることもなければ、相手が自分に何かを与えられるようにもならないんですよね。ここでね、ちょっとまずは改めて当然のことを言いますけど、内界と呼ばれる自分の精神世界にあることはあくまで自分の内界にあるということであって、相手の内界にもあるとは限らないんですよね。MBTI のタイプの違いにも関係する部分で、MBTI のタイプの違いというのはまさに内界での情報の処理の違いと言えて、だから MBTI のタイプが違うことによって外界に表現されることが違うことももちろんあるんだけど、一番違うのは内界でどんな種類の情報をどのように処理していくのかの部分なんですよね。これは優劣という話ではなく、同じものや同じ状況を同じように見たとしても、その状況という情報のうちどの種類の情報を積極的に得るのか、どの側面から判断しようとするのか、その違いやその外界にある状況という存在に対してどういう姿勢で向き合おうとする傾向が強いのか、そういった違いが MBTI の違いになるんですよね。ということは MBTI のタイプが違うだけで内界で処理される情報の種類が違くなるということなんですよ。人間なんて生きてくれば知識や経験という個人的な違いだってたくさんあるのに、それだけじゃなくて MBTI のタイプが違うということでも内界にあるものの種類が変わる。本当に MBTI って面白いんですよね。とにかくそういう違いが一人一人にあるから、自分の内界にあることをもし外界に発言や行動として表現していないとしたら、それはもう外界にも存在しないし、
他の誰の内界にもない、自分の内界にしかないという状態になりかねないと思いました。かくいう僕もね、結局はザットという形をうまく作れていなかったんです。そしてうまく作れていないことにとても焦っていました。それもこれも僕が自分はできていないと思っていた理由が、家族に MBTI でいうと主機能 SE や FE にあたるタイプの人が多いからだったと思います。家族の表現する形ってそれは明確で、とんでもなくはっきりしたものばかりでした。それと比べて自分は全くはっきりしているとも思えないし、表現できている気がしないと日々感じていたんだなと思います。だけど今となってみれば、それはあくまで形の違いであって、僕が何かを形にできていなかったというわけではないんですよ。これは常々言われてきたことですが、家族から見たら僕は非常に分かりやすいタイプだそうです。気に入っているのか気に入らないのかとか、感謝しているのか大切に思っているのか、そういうことがむしろ姉よりも分かりやすいタイプなんだそうです。じゃあなんで僕がね、表現できていないと感じていたのかといえば、あくまで同じ形じゃないってことを必要以上に気にしてしまっていたということのようなんですよ。そこにばっかり注目するもんだから、違っていても形になっているということに気がついてなかったんですね。結局はどんな言葉を使うのか、どんな表現を使うのか、どんな行動で示すのか、その方法が家族と僕とではまるきり違うと言ってもいいくらい違っていたというオチです。しかも僕以外の家族全員がそのことを知っていました。一人相撲もいいところですよね。よく考えてみれば、僕が家族の愛情を感じていたという時点で、そこには形ができていたということだよなと今は思います。今回一番強く思ったことは、自分の作る形を知っているということは、その形に寄せられる愛情の形もわかるということだなということです。無重力で何か物があるところに水を近づけると、そのものの周囲に張り付いていく様子みたいに、自分が何かしらの形をそこに作ることで、その形の愛情を確認することができるようになる。そんなイメージが湧きました。だから愛情を感じられているという時点で、自分が何かしらの形を作れているという証拠なのかもしれないし、なんとなくでも自分の作る形を認識できているということなのかもしれないなと思いました。だけどもし自分らしい形を見失っていると、その受け取っている愛情も一緒に見失う可能性が高い。まるで探し物がどんな形かわからないと、実は見つけられるところにあっても気がつかない時のように、あなたにぴったりの形は何でしょうか？静かに隣に座ること、あるいはしっかり相手を叱ることかもしれません。僕にとってはこのチャンネルが一つの形になっているようです。次回は今回とは真逆のお話です。自分の内側を言葉にしたはずなのに、その言葉の引力で内側がねじ曲がっていく、そんな現象について MBTI の考え方も参考にしながらお話ししようと思います。ぜひチャンネル登録をしてお待ちください。最後まで聞いていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。